こんにちは、工具屋てっちゃんです。今日の工具屋てっちゃんがおすすめしますはこちら、ロブテックスの J クラフト29から新発売されましたハイブリッドアンギラスです。今日はですね、こちらの商品の特徴をいつものようにポイント3つでご紹介します。その前にですね、ちょっと外観から少し紹介していきたいと思います。はい、今回新発売されましたハイブリッドアンギラスですけども、サイズがね3タイプあります。こちら JBUWP175、200、240と、ね、3タイプになりまして、こちら175と書いてありますけれども、175ですけれども、全長は170、こちらは200ですけども全長が193、そしてこちら240ですが全長235というサイズ感ですね。はい、外観ですけれども、一見ね、普通のウォーターポンププライヤーという感じですけれども、J クラフト29ということで、ね、黒に統一されてます。こちらはですねマイナスドライバーがついてますので、取水栓を回したり缶の蓋を取ったりとかね、こじったりするのに便利なマイナスドライバーと、ここはですね、高所作業用のですねワイヤーを通す穴ですね。ですから高所作業の方にもお使いいただけるんじゃないかなと思います。でこれ僕最初見て思ったんですが、はい、僕右利きなので右利きで持つと、はい、ロゴが反対側に行きます。左利きですとこのようにロゴが出るので、左利き用なのかなと、メーカーさんに借りたデモサンプルなのでそうかなと思ったんですが、パッケージがこの向きなので、これがね、正常なものだと思いますが、ロゴがですね、はい、こっちになってます。これ特徴という特徴ではないですけどね、ちょっと気づいたところですね。はい、では特徴を、ポイント3つでご紹介したいと思いますが、まず1つ目は独自のつかみ形状ということです。特に先端とここですね。はい、まずこの先端ですけども、これ見えますでしょうか。このメスの R とオスの R と言ったらいいでしょうか、ね、平面ではないです。ですからこう薄物をですねこう掴んだりするときに、はい、3点保持、123とね3点保持でしっかり掴んでくれます。一般的なウォーターポンププライヤーはここ平面ですよね。はい、平面でもしっかりつかめるかと思います。特にウォーターポンププライヤーはねこのように、口の開きを移動できますので、はい、ただ対象物が真っ平らに、ね、なってない可能性もあります。その時はこのような3点保持ですとしっかりつかめるということです。はい、こんな感じね。厚いものはですね口の開きを調整していただいて、はい、このように、ね、しっかりつかむこともできます。はい、そしてここね、はい、ここも、非対称になっておりますので、丸物、よいしょ、はい、丸物も、はい、このように3点で、しっかりつかむことができますし、このような、はい、六角もね、はい、つかむことができます。でこの丸物と、六角の、つかめる能力ですね、能力はそれぞれありまして、こちら一番大きいタイプですね。はい、これ、パイプですと 55mm まで、ナットですと、50mm までできます。そして、こちら200のタイプですね。200のタイプはパイプですと最大51、ナットですと46、そしてこちら175の方はですねパイプ外径が39の36と、この小さい175でもね、ナットの2面幅が 36mm までつかめるのでね、なかなか使えるんじゃないかなと思います。でこちら従来のねウォーターポンププライヤー、ロブテックスさんのウォーターポンププライヤーに比べて 35% の
ワイドの口幅になっておりますので、今申し上げた、パイプですとかね、六角がつかめるということです。はい。そしてポイント2つ目は、ここの縦溝で、十字ネジの潰れてしまったネジも回せるということです。なべこですと M2 から M6 までね、はい、M2 のなべこを、はい、このように回せますし、 M6 のなべこねも回せます。そしてトラスネジですと M3 ね、よいしょ、 M3 から M6 までと、ごめんなさい、 M5 ですね、 M5 まで回せます。一般的に使うサイズですね。はい、ポイント2つ目はこの縦溝でネジも回せるということです。で、ネジを回すときですね、このウォーターポンプフライヤーのこのオフセットがいいですね。ネジを回すときは縦からアクセスしないといけないんですけれども、障害物があって縦からアクセスできないときにこのウォーターポンプフライヤーでしたらこうね、障害物を避けてネジにアクセスして回すことができます。はいね、意外にこのオフセットでネジ回しができるというのはありがたいんじゃないかなと思います。そして最後ポイント3つ目はカッター付きということです。はい、よくあるコンビネーションプライヤーのカッターと一緒ですね。ここの根元です。ここの根元で、はい、このように針金が切れますね。ニッパーのようなね、切れ味ではないですけども、でも、はい、結構簡単に切れます。はい、このね、切断能力も、いろいろとありまして、はい、こちら240ですと 2.6 ミリまで、こちら、200ですと2ミリまで、こちらは175ですとこちらは 1.6 ミリまで切断することができるということですね。はい。水道関係のお仕事の方にはこの240がいいでしょうし、オートモーティブとかね、汎用性の高い、ツールを求める方はこの175ですとか、200が使いやすいんじゃないかなというふうに思います。はい、いかがでしたでしょうか。 J クラフト29、最初にね言い忘れてしまったんですけど、軽量化にもなってます。例えばね、この240ですと 220g ということで、従来のロブテックスさんのウォーターポンプフライヤーに比べて 37% 軽くなっておりますので、持ち運びをされる方にもね、クッシュ袋に入れたりとかするときに軽くていいんじゃないかなというふうに思います。今日紹介した工具がですね、あなたの工具選びのお役に立てたら嬉しいです。ということで今日の工具屋てっちゃんがおすすめしますは、ロブテックス J クラフト29から新発売されましたハイブリッドアンギラスでした。